あ、ちょっと頑張ったわ、手が。おいって言ってるよ。やんぞ。これもまあまあ強いな。喜んで。失礼しまーす。レリー、5万の経験値使ったっしょ。使ってないよ、使ってないよ。もう 3.6% までいってんの？そう。すげえ。大差もうすぐだわ。僕追いつかれるじゃん、マジで。ロギアがいる。そうだね。ロギアこう、あれ、偽物。あ、偽物か。でも、自分の画面ゴールドですよ。え？僕の画面青いよ。自分の画面ゴールドです。なんで2回言った？あ、じゃああれガチじゃん。ガチっぽい。人が強いってことあの人。やばい。落ちぶれたけどね。ナイス。あれ？ナイス。あれ？ミドコン。まだいる。ダッツまだいるミドコン。ナイス。リセットするよ。オッケー。了解。あ、3、シュさんが。あ、死んだ。設置 0.1 秒後。ってことは B に1人いるじゃん。CT かな。 SR のお手本見せてあげるよ。もうポイント。こうやる。ポイント。あれ？ナイス。ナイス。よし。なんだ。おー。何今の声。おー。なんか、刺激してるみたいだったから、俺、ゆきおくんのこと。あ、やばい、それぐらい。入ってきた。腹立つ。あ、来た。あ、ミドコン。 50% カットだけど。ミドコンやって。タツ稲葉注意。ミドコン。稲葉さっきスタティックあったよ。あれ？うまい。ミドコンうまい。ショート出口。ナイス。リリですよ。ミドコン。あ、びっくりした、ムーか。やべえ、KSG 頼りねねえ、14しかない。多分途中でバネ弾け飛ぶんで、修理時間必要です。頼んな。あとダブルバレーよね。きつめっちゃ可愛いダブルバレ18ダメージしか入んなかった。やだ。ムーか。話もらった。11だったんだけど。ねえ。一緒に行こっか。どうする？いいよ。多分ショート見る気がするんだよね、一人。あ、じゃあ私ロング見るからショートやってきてよ。いくよ、せーの。はい。なんで死んだの？流れ玉じゃん、完璧に今の。ひどいんだけど。絶対今、ショートのやつびっくりして打った。ミドコンだなぁ。ぐらい残しとこ。KSG 頼りないやば。待っている入る。体格、ミドコン。よし、クレを入れよう。ナイスすげえ、何個投げんだってくらい投げたんだけど。ショートね。あ、やばい。いや、もう俺抜いてくるから。いない。いる、右側。うんま。コン列。ナイス。どこ？忍者じゃない？そこ？ナイス。お願い来ないで。CTS。いた CT。CT。出て左、惜しい。左。おお。ちょ、無理。82。ショートの中。はあ、やらかしたわ、思った。またユキオに見殺しにされちゃったよ。さっきもされたんだよ。さっきはひどかったけど。危ない。ああ、もうアサルト思った。その潔い感じいいよ。ショートのやつ当ててたらもう勝ってたじゃん。レリーあれやって。ちょっと待って。あれって何？ミドコン入った。何それ？カエル？違うよ。口ブクブクしてる。
らしい。大危な。ナイス。あ、ごめん、100。ごめん。破裂してる人100。なんて読むんだろう。破裂してる人って言い方やばくない？レ劣行うナイス。え、もう一ゼロ人あ、ナイス。うまっ。反射反射、なんでエロ反射、エロ反射、エロ反射、ショット入った。なんでいるにいたの？なんでい確かに。るにいたの？いや、わからん。ねえねえねえ。倒れてたんじゃない？いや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 。降りてきたんじゃないって。いた、40。41。オッケー、頑張って。あれ、頭1個いた今。あ、いないか。ラスト反射ね。B 設置。見せちゃん。ガチ品ね、ラスト。僕もガチ品だから。いた。あ、頭1個。キャット、キャット、キャット。ダブルバレル。暗いダブルバレル。ダブルバレル。ナイス。待って、11ダメージ右上初めて見た、そのダブル。右上。これ。11ダメージひどい。確かにあれで倒せることあんまりないだろうな。はあ、本当に。うまいなぁ。SG 敵もいるじゃん。やっば。おい。ナイス。あら。体格。ミドコン。どうあいついしましょつも見どころ左側入んな。ねああ。そこしかいねえの。あ、中にいる。あ、ごめん、ナイス。それ詰めてる。行こうかなって思ってるとこ。あ、あ、ああ。ポイント。あー、白裏ー。うん。弱い弱い弱い。ナイスナイス。ラスト白裏。う。リロードかっこいいな CT 置いてるかも。そんなに速くはないと思う。おあおあ、終わった。冷静だった最後。意味がわかんない。よかった、相手外してくれて。うん、そうだね。座るまで待ってたし。ちょっと誰かの人すごいなんか歩けないんだけど前にね。めっちゃこっち見ながら歩くんだけど。ああ、体格。ガチかよ、あいつ。下。一緒もいる。ナイス。ナイスナイスナイス。 S。 SSSSS。ナイス。ナイス設置欲しい。脱多分 A 設 B 置。かな。うん脱 A。ってことはあ、これ、ゆきおくん死ぬやつだわ。あ、さよなら。俺。いたいた、CT、CT、よっし CT。ょらあー、ナイス。いや、3級ですか SG かよ。俺も SG しょも。ら5%残った危な。うわやべえ、あれ持たれるとキルができなくなる。ここも KSG、ASG、あかん SG。あかんあアンチじゃん。ー、L 見てない。 L 来てる。あー、49。L 来てる。 L。あ、いっぱいいっぱい。エロでででででエロもいっぱい。あれれれエロもいっぱい。れれれ。それ49。ああ、俺キル。遠いな、それ。ー。いやー。ちょっと、やばい。うんちょっ恐ろしいな、こいつら。と3キル頑張ってよ。脱言われてるぞ。了ちょっ解。とラジオチャットで返してきて差がやばいんだけど。イライラが募っちゃうよ。いやです。いやだ、ロングから2ぐらい。避けてる人がショートにいる。エロン2。あ、近い。ちょっと波に行ってくる。忍者。すごい近い。ナイス。体格。体格。きつい。何やってんだ、この人。どうしやば。危ねえ、体格 SR 撃たれた。あ、SR だったんだ、あれ。ナイス。お、ナイス。すごい。いる。 40にいる。これ SR 以外にいる、すぐそこ。52。
ナイスやり。あと SR2。砂津。近距離 VS 遠距離。あ、見どこ見どこ。 84、三冠84、見どこ。三冠いった。 84 CT チェイ、CT チェイ。だおあ、えナイス。ナイス。ラスト4落とした周。のはハンドが。最終。あと50秒。全員筋って嫌だろ。かけちゃうね。うん。うんはい。うん。ブシナイス。おやる。ッ。やば。うい。うんうん。じゃあ最速乗せますね。ありがと二人、じゃあ遅れるからぐらい。二人遅れるからぐらい乗せましょうか。二人いれば。う。よし、早い。めっちゃ早い。エレンぐらい投げる。うん。まだ L いった、L いった、L いった。フラッシュ。やべやべ。あ、ダッツのフラッシュ食らった。フラッシュ2発もるんくらった。あ、いるいテロテるいる。ロテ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 ロ。あ、STR いる、STR。ナイス。おお、すごい。うまっ。なんこれ。やば。SG SG クランって言われてる。絶対腹立つこれ。ね。敵だったら嫌だ。うん、確かにね。 SG くらいやばいんだけど SG くらいやばい。不名誉すぎるんだけど。私とダッツン嫌だよ。テロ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 。テロ、シリンダー側、シリンダー側。何人いる2。あ、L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 。結構当てた。殺せ殺せ当たんね。あ、オッケータワタワ。ラスト L、タワタワ。そこの左側の木箱にいる。ナイス SG クラン。マジかよ。ひど。これはひどい。ロキアがかわいそうだ。みんな SG なの？うんダッツンも武器見して。ラッツンも SG だ。さんも嫌だ、ほんとじゃん。マジか。 ASG、KSG、SG。全種類コンプリート。コンプリートしてんじゃん、SG。あ、タワー2、タワー2。タワー2。あー、ごめん、テロテロ。テロ、ガチヒン。ナイス。シリンダーと L。死んだ右はすな。あ、61。もうこれをやられるともう勝てないな。ひどい。 SG あるけどどうしよマジで起きる。う。うん、フルーツあるよ。じゃあいけるいけるこれにしようか。オッケー。やば来た。最速二人乗っけて、近い人が行こうか。オッケはい。行きます私近い乗っけますおい乗っけます。ー。乗れる乗れる。あ、ちょっと待って。誰に乗ってんの？な二人乗ったゆきお行きな、ゆきお行きな。ああーゆきおゆきお。おっせえたまにぐらい来た。な。マジあ、あかんわ。これは。ちょっとビールってるか。 B 近い、B 近い。B 入る。あ、入った入った。入った入った、入った。日中。何人入ったもう3ぐらい。ポイントと B3 一中と、入り口 B 下。やべ、遠い。ああー、くっそ。リロードしながら行ってる。あ、ここ、積んだ。左翼、そこ、そうだ。あいや、あ、動きエロい。あ無理だよー、死体だった。ー一旦1ラウンド取るかな。八角のために。普通にそうだね。うん。よかった。おメンタル OSR 持った。あ、ダッツンも持った。うん。一旦ね。そうだよね。勝ち確になってからやることだよね、これ。そうだね。うん。これで押してたっていう。対策練られたら終わりですよね。シリンダー持っとけばいいや。来ないんだけど。 B 最奥にラッキーかなんかがいた。オッケー。
じゃあ。あれ飛ばない全然グレが。あ、外れちゃった。いるわ、SR いる。怖いよー。タワーも多分いそうなんだよね。うん。シリンあ、やばいやばい。シリンダー。危ねシリンダー死んだめっちゃ詰めてんじゃん。あ、グレ2来たね。危な。ー。で、ダッツンと俺ガチ品ね。あー、死んだ。あいつ強いよね。やばいかな。テロ2、テロ2、エロン置いてる。B 最悪いなくなった。オッケーじゃあ僕、B 見るわ。オッケー。ちょい。ナイス。ナイス。これダッツン見てるけど、今テロ見えないね。どうしようか。もう来るかも、キャット。オッケー。うん。いや、テロ1。がいる。L1、L2。今テロ3だじゃん。 L2 とかこっち来るね、多分。ナイス。ナイス。いや、テロ側に走ってきたんだよね。あ、いた、テロ SR。テロ2、テロ2、ラストテロ2。エロン進行。ナイス。オッケー。おーお、ナイス。すごっ。うん。 3本。あれ聞こえてない？聞こえます。設置3本取られなければ勝ち確。うんあったじ。ゃあ、あれもしか二本取られたしてまたらちょっと危ね SG？ おあ、いや、まさか。それは SG だな。もうワン B の最悪。ダッはいツン。あ、いいや、うまっ。あ、くそ。やられたわ。L とね、テロ。やばい、設置はまずいんだ。そっちが B が。あ、B 走ってる、B 走ってる。やっば。無理当たんない。L。ナイス。阻止。やばい、入る気だ、あいつ。あれ、設置待ちしてるわ。あ、A だ、A だわ。いった。追いかけやばいやばいやばい。追いかけっこ始まった。あ、殺される。あ、殺されて殺されて。あ、ダメだ。ダメだ。削られるっていう。シールを楽しんでる感じが。あいで。ああーやばい。あと1本取るか。完あと全一本取るか。勝利するか。みんなもう突っ込むか。じゃあ、ビロン止めまあ、すかそう、。ビーロン美味しいかも。グレ投げさせて。あいっぱいいる。あかん。あれはやべえ。あ、フラッシュ食らった。いっぱいおる。俺も。ビロン2すな。ビロン2すなあ。れ無理だ。あー、タワー45。やべえ、B やべえ。ダッツンそこから見れるんだ。あバタバタして。設置。あ、やばい。あぶナイス。待って、撃たれてる。L。いたいた、入り口 B。稲葉と P。はい、グレー。ナイス。あと2中。あやべえ。耐あこれまいずいよ。込まないいや、突っ込んでも負けるよ。える。うん。負ける。取られたら負け。あ、座れたんだ一瞬ごぶってる。あ、そっか。あ、やば。やばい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 やばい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 、怒られる、おかみに。おかみ。よし。ナイス。ナイス。テロいるよ。うん。テロいる。あ、砂拾った。ナイス。テロ1。砂拾った。 B ロンクリア。B いるわ。レミ瀕死。 B 左翼。ありがとあ、SR2 になったね、時。うん。アサルト瀕死。う。テロ。そのフラッシュやばい、神。シリンダー引いてってる。いた、テロ右側。いない、あといない、わかんない。その人最後 B 奥にいて、あ、プラス。降りた。B ロン、光線。B ロン。たー。殺せ。ナイス。あぶねあーじゃあ SG にしよう。え。SG しよう。 SG しようやば。 SG にしよう。いやー、そのフラッシュやば。すごい速さなんだけど、フラッシュ。よし、食らってないぞ。全然見えなかった。
あ、なんで ?2 パー。レコ2パあ、あ、ちょっと待って、それー。やばい、裏取りしてる神がいる。あ、いうっあ、死んであ、終た。わった。死んでた。SG プラン何こもれ。対策早かったわ。相手。すごい。ひどいんだけど。